ラムリ、闘動物の恐怖の館か都市伝説か。第二次世界大戦中、孤島で巨大なイリエワニによって日本兵約1000人が生きたまま食い殺されたという話をしたらどう思いますか。この恐ろしい話は何度も繰り返し語られ、ギネス世界記録にも史上最も致命的なワニの攻撃として掲載されました。しかし、ここに驚くべき事実があります。この伝説的な大虐殺は、何十年もの間世界を騙し続けてきた精巧な作り話に過ぎないかもしれないのです。第二次世界大戦ラムリーの戦い。1945年1月、第二次世界大戦の流れは日本に不利になっており、イギリス軍はベンガル湾の戦略的要衝に目を向けていました。ミャンマー最大の島であるラムリ、島には重要な日本軍の航空基地とチャウピュー進水港がありました。1945年1月21日、HMS クイーンエリザベスが激しい爆撃で日本軍の防御を叩いた後、第26インド歩兵師団が海岸に突撃しました。永田和一大佐率いる日本軍守備隊は絶望的な状況に陥りました。約1000人の部隊を指揮していた永田大佐は圧倒的な劣勢に直面していました。連合軍は6対1で日本軍を上回っていたのです。絶望的な戦いで確実な死を迎えるよりも、大佐は後に伝説となる運命的な決断を下しました。永田大佐は10マイルの危険なマングローブ湿地帯を通る戦術的撤退を命じました。これは普通の沼地ではありませんでした。胸の高さまである濁った水、ねばつく泥、そして密集した植物という悪夢のような風景でした。撤退する兵士たちは敵軍に追われながら、この自然の障害物コースを進まなければなりませんでした。蚊が雲のように群がり、毒蛇が水中に潜み、熱帯病が行く手の一歩一歩を脅かしていました。食料と清潔な水は極度に不足し、兵士たちは脱水症状と疲労で衰弱していました。しかし、数年後に現れることになる話によると、最も致命的な脅威は追跡してくる連合軍でも、過酷な環境でも、飢餓でもありませんでした。それは暗い水面の下に潜む、もっと恐ろしいものでした。数百匹の巨大なイリエワニが、この軍事撤退を壮大な規模の餌食の競演に変える準備をしていたのです。ワニ大虐殺の話。ラムリーワニ大虐殺の恐ろしい物語が表面化したのは1962年。戦争終結から17年後のことでした。カナダの博物学者ブルース・ライトが、マングローブ湿地で起こったとされる生々しい、身の毛もよだつ記述を発表しました。ライトの劇的な採話によると、撤退する日本兵たちは記録上最も残忍なワニの攻撃の犠牲者となったのです。ライトはどんなホラー映画監督も嫉妬するような場面を描写しました。彼は長さ20フィート以上もある数百匹の巨大なイリエワニが、無防備な兵士たちを組織的に駆り立てたと主張しました。彼の記述は、強力な顎で男性が押しつぶされ、水中に引きずり込まれ、これらの戦士時代の捕食者によってバラバラに引き裂かれるという凄惨な絵を描きました。彼が引用した数字は驚くべきものでした。沼地に入った元の1000人の日本兵のうち、連合軍によって生きて発見され捕虜となったのはわずか20人だったのです。これは約900人の男性が単純に獣の腹の中に消えたことを意味し、人類史上最も致命的なワニの攻撃となりました。この話は1968年にギネス世界記録が公式に認定したことで、さらに信憑性を増しました。ロイター通信の戦争特派員も1945年2月24日という早い時期に、マングローブ湿地を撤退する多くの日本兵がワニに食べられたと報告していました。この物語は本、ドキュメンタリー、そして最終的にはインターネットを通じて野火のように広がりました。完璧な物語のすべての要素を備えていました。第二次世界大戦のドラマ、人対自然、そして大自然自身によって敵軍に正義が下されるという内容でした。イリエワニが実際にラムリ、島に存在し、攻撃的な頂点捕食者として知られていたという事実が、この話に科学的な裏付けを与えているように見えました。何十年もの間、これは撤退中に何が起こったかの決定的な記述となり、
その真偽を疑う人はほとんどいませんでした。科学的、歴史的論破。ワニ大虐殺の話がどれほど説得力があるように聞こえても、専門家たちがより詳しく調べ始めると、物語に深刻な矛盾を見つけ始めました。最初の大きな危険信号は、ブルース・ライト自身でした。この話を広めた当の本人が、実際には戦闘中にラムリ、島にいなかったのです。彼はまた聞きで情報を集めており、それも人から人へと伝わった話からで、詳細が語り継がれるたびに歪んでいく典型的な伝言ゲームを作り出していました。研究者たちが目撃証言を探し始めると、手ぶらで帰ることになりました。この事象の規模とされるものにもかかわらず、実際に日本兵がワニに殺されるのを目撃したと名乗り出る人は一人もいませんでした。これは作戦に関わった連合軍要員の数を考えると特に奇妙で、これほど壮観な事象を見逃すことは不可能だったはずです。歴史的軍事記録は、この話のもう一つの大きな問題を明らかにしました。約500人の日本兵が本土から送られた船を使ってラムリ、島から無事に脱出しており、ワニの犠牲者となる可能性のあった人数を劇的に減らしていました。これは実際に沼地に閉じ込められた兵士の数が話で主張されているよりもはるかに少なかったことを意味していました。生物学的観点から、爬虫類学者とワニ専門家は物語の致命的な欠陥を特定しました。フランク・マクリン博士やその他の歴史家たちは、数百人の武装した兵士を殺すためには、島に数百匹の巨大なワニが必要だったであろうと指摘しました。しかし、オスのイリエワニは極めて縄張り意識の強い動物で、相当な狩猟場と食料源を必要とします。ラムリ、島の生態系は、そのような大虐殺に必要な巨大なワニの個体数を単純に支えることができませんでした。2000年代に、爬虫類学者のスティーブン・プラットが日本の占領を生き延びたラムリ、島住民との広範囲なインタビューを実施しました。彼らの証言は一致していました。数百人の兵士がワニに殺されるという考えは不可能だというものでした。しかし、彼らは15人の兵士が潮汐クリークを渡る際に襲われたという、もっと小さな事象は確認しており、誇張された伝説の中に一粒の真実がうずもれていることを示唆していました。真実の可能性。では、ラムリ、島のマングローブ湿地であの日本兵たちに実際に何が起こったのでしょうか。イギリスと日本の軍事記録の両方を調査したサム・ミリス博士のような歴史家による現代の研究は、あまりセンセーショナルではないが、より信じられる話を明らかにしています。ラムリでの日本人の死亡の大部分は、従来の戦時要因によって引き起こされました。連合軍との戦闘、栄養失調、熱帯病、そして危険な湿地での溺死です。ワニについての混乱は、連合軍兵士が実際に目撃したものから生じている可能性が高いです。ワニが積極的に日本軍を殺すのを見るのではなく、彼らはおそらくこれらの機械主義的な捕食者がすでに死んでいる遺体を砂取っているのを観察したのでしょう。ワニは優秀な腐肉食動物として知られており、利用可能な食料源があれば自然にそれを利用します。この腐肉食行動は、多くの日本人の遺体が回収されなかった理由を簡単に説明でき、彼らに何が起こったかについての憶測につながりました。伝言ゲーム効果は、この比較的小さな事象を伝説的な大虐殺に変換する上で大きな役割を果たしました。15人の兵士が関わる小さな遭遇として始まったものが、語り継がれるたびに徐々に大きくなっていったのです。戦争体験を語る退役軍人、説得力のある物語を求めるジャーナリスト、劇的な素材を求める作家たちが皆、数字を膨らませ、事象をセンセーショナルにすることに貢献しました。この話は完璧なタイミングと背景からも恩恵を受けました。戦後の観客は劇的な第二次世界大戦の話に飢えており、特に敵軍に私的正義を与えるように見えるものを求めていました。日本兵が自然そのものによって罰せられるという考えは、連合軍の感情に訴え、太平洋戦線に満足のいく物語の結論を提供しました。ウィリス博士のアーカイブ研究は、ワニが確実にラムリ、島に存在し、いくつかの犠牲者に責任があった可能性がある一方で、
疑惑の大虐殺の規模は極端に誇張されていたという結論を支持しています。真の悲劇は戦争そのものの人的コストでした。兵士たちは戦闘、病気、敵対的環境での生存という過酷な現実から死んでいったのであり、ハリウッド風の動物の攻撃からではありませんでした。現代のラムリ、島。今日のラムリ、島は、1945年の孤立した戦時戦場とはほとんど似ていません。約9万8,000人の住民を抱えるこの島は、ワニとは全く関係のない理由で現代の地政学的スポットライトに押し出されています。2011年、島の地域経済における役割を根本的に変える大規模なインフラプロジェクトの建設が始まりました。この変革の中心となるのは、ラムリーのチャウピュー港から中国の昆明まで 771km にわたって伸びる原油、天然ガスパイプラインです。広範囲な地元の抗議にもかかわらず、2014年に完成したこのパイプラインは、エネルギー輸送において戦略的に脆弱なマラッカ海峡を迂回するために設計された重要な中国の投資を表しています。このプロジェクトは、かつて日本軍計画者によって価値を認められたラムリーの深み港が、21世紀においても戦略的に重要であり続けていることを浮き彫りにしています。しかし、この開発の恩恵は地元住民には浸透していません。ミャンマーは人口の 75% が適切な電気アクセスを欠いている一方で、パイプラインを通じて天然ガスの輸出を続けています。この経済格差は、2021年の民主的に選出された政府を転覆させた軍事クーデター以来混乱に陥っているミャンマーの政治システム内のより広範な問題を反映しています。クーデターはミャンマーを内戦に陥れ、4万人以上の死者と100万人以上の難民を出しています。ラムリ、島は軍事政権の支配下に止まっているように見えますが、周辺のラカイン州では政府軍と2009年から自治権を求めて戦っている地元の民族武装組織であるアラカン軍との間で継続的な紛争が見られています。この現代の政治的混乱により、1945年のワニ話のような歴史的調査がさらに困難になっています。ミャンマーの秘密主義的な軍事独裁政権は歴史的遺跡とアーカイブへのアクセスを制限し、多くの戦時の謎が未解決のまま残ることを確実にしています。この国の孤立はまた、研究者が一致資料にアクセスしたり安全にフィールドワークを実施したりできない場合、歴史的神話を論破することがほぼ不可能になることも意味しています。なぜ伝説は持続するのか。歴史家と科学者によって徹底的に論破されているにもかかわらず、ラムリーワニ大虐殺の話は消えることを拒んでいます。今日、ラムリ島をオンラインで検索すると、まだワニの攻撃を歴史的事実として提示している無数のウェブサイト、動画、記事を見つけることができます。この持続性は、デジタル時代において神話がどのように生き延び、広がるかについて魅力的なことを明かしています。一つの主要要因は、ミャンマーの継続的な政治的不安定と孤立です。この国の秘密主義的な軍事独裁政権は徹底的な歴史調査を極めて困難にし、憶測と神話作りの余地を残しています。研究者がアーカイブに簡単にアクセスしたり、生存者にインタビューしたり、フィールド研究を実施したりできない場合、センセーショナルな話がよく事実の不在によって残された空白を埋めることになります。この話はまた、乾燥した歴史的正確性に対する説得力のある物語の力も実証しています。ワニ大虐殺は完璧な物語のすべての要素を持っています。第二次世界大戦のドラマ、エキゾチックな場所、人対自然の葛藤、そして大自然自身によって下される正義です。これらの要素は、病気、戦闘、環境的危険で死ぬ兵士たちの平凡な現実よりも、はるかに共有しやすく記憶に残りやすいものにしています。インターネットアルゴリズムは無意識のうちに神話の永続化を助けています。ワニ攻撃に関するセンセーショナルなコンテンツは、軍事史に関する学術論文よりも多くのクリックとエンゲージメントを生成するため、検索エンジンは退屈な事実よりも劇的なフィクションを優先します。これは誤情報が正確な歴史的記述を溺れさせる自己永続サイクルを作り出します。この話の長寿命は、それに反論できる生きている証人の不足からも恩恵を受けています。寿命が最大70年のイリエワニ自身が、
理論的には1945年にあのマングローブ湿地で実際に何が起こったかの直接的な知識を持って2010年代まで生き延びた唯一の証人でした。今では彼らでさえもいなくなり、真実はさらに捉えにくくなっています。最終的に、ラムリーワニ大虐殺は、矛盾する証拠にもかかわらず、伝説がどのように生まれ、広がり、持続するかの完璧なケーススタディとして機能しています。それは私たちに並外れた主張に健全な懐疑心でアプローチし、話があまりにも劇的で真実とは思えない場合は常により深く掘り下げることを思い出させてくれます。第二次世界大戦の最も持続的な神話の一つについてのこの深い調査をご覧いただき、ありがとうございました。ラムリ。島の真の物語は巨大なワニを含まないかもしれませんが、歴史、伝説、人間心理がどのように交差するかの魅力的な例であることに変わりはありません。歴史的神話に関するこの調査を楽しんでいただけた場合は、事実をフィクションから分離するより多くのコンテンツのために必ず登録してください。そして、まだワニ大虐殺を信じている人を知っているなら、真の物語を広めるためにこの動画を共有してください。他にどの歴史的伝説がより詳しい調査に値すると思いますか？下のコメントで教えてください。